カエルゲット、これも餌に使えると思います。おー、イワナ。ちょっとリリースサイズですけどね、初めてイワナを釣れました。すごい。ちょっとちっちゃいからリリースだ。楽しい。あ、切れた。何だったんだろう。初めて来たポイントでやってみたんですけど、まだなんとなくいまいちコツがつかめてないかなと思います。あら、なんか釣れた。なんだこれ。なんだこれ。ああ。今日は初めて、渓流釣りをしてみましたけど、ここのポイントはちょっと魚の気配が少なかったのであんまり期待してなかったんですけど、まあ予想通り魚影は薄かったです。もっと大きい魚がいるようなポイントに行ってみたいな。それでは。